わあ、揺れてる揺れてる。発生していたようなんですが、はい、起きてますね。一部復旧しているところもあるようですが、私が取材したところも、コンビニの電気が消えていたり、役所も市役所も一旦停電したり、それから、交差点はですね、信号機が全部消えていたり、そういう状況になってます。はい、わかりました。気をつけですね。続けてください。蓬莱さん、はい、まだ室戸岬はものすごい風ですね。台風から離れてもそこに向かう南風が強い。この番組はアデランス、ハズキルーペとご覧のスポンサーの提供でお送りします。日本の暮らしを住まいで支えたい。その思いを胸に日照エステルグループはフィールドを広げてきました。今日も明日も広がっていく夢のために。熱出えへんの停電して水道マンションやったらあれちゃん、制御してんの。下のなんか組み上げがどうたらこうたらってかいう。上から降りてくるミニタンクあるんじゃない。ご存知ですか？離れたりする被害も。高槻市でうわスパーク。電線から火花が。撮影者によりますと、その後停電したということです。そして大阪では台風の影響。東北地方最大瞬間風速は45メートルです。明らかにですね、風が変わりました。今まではこのガラスに向かってですね、風が吹きつける感じだったんですけれども、今は逆